皆さんこんにちは、きのこ太郎とねねです。今回はママクイズをやります。イエーイ。で、なんやねんきのこくん、ボーリーボーリーボーリー。今日はママに関するクイズをねねに出します。イエーイ。キノコ叩くのは当たり前だよ。じゃあいきます。はい。ママの好きな食べ物は何でしょう。ラズベリー。あ、待って、そう、ラズベリーも好きだよ。あとは激辛ラーメン。あ、正解です。ピンポンピンポン。じゃあ嫌いな食べ物。アスパラガス。正解。じゃあ次、ママは何型でしょうか。血液型。B 型。正解。じゃあママの誕生日は。7月11。正解。じゃあママは今何歳でしょうか。31歳。ブブー。32歳。正解。ママが行ってみたい国はどこでしょうか。タイ。正解。ママが生まれた場所。青森。お、正解。青森県。そう、正解。次いきます。うん。ママが好きなお寿司のネタ、お寿司の種類なんでしょうか。なんだっけ、あの、うん、よくなんかイクラ寿司。あ、イクラ好きだね。すごい。イクラとかなんか、うん、あの海苔に巻かれてなんか、うん、ウニのウニお寿司とかが好き。うん、あ、正解。じゃあちょっと次難しいぞ。ママの靴のサイズ、うんうん、大きさ。25センチ。ブブー。23センチ。うん、ブブー。3200センチ。超でかいじゃん。なんだ、ヒントは。23と25の間。23の次は24。正解。24センチです。じゃあママの身長、うん、身長と背の高さは何センチでしょうか。うん、これ言ったことあるかな。320センチ。3メートル超え。あ、じゃあ202センチ。ブプー。100。うん、10000。140センチ。あ、ブプー。ちょっと近づいてきたね。130センチ。ブプー。120センチ。ブプー。どんどんちっちゃくなって年齢ぐらいになっちゃった。150センチ。あ、惜しい。もうちょっと大きい。160センチ。正解。160センチです。じゃあ今は、うん、ママは妊娠何ヶ月でしょうか。8ヶ月。6ヶ月。正解。ママの好きなお菓子は何でしょうか。あ、まあとりあえずねな、これでいいかな。あれ、なんかあれ、うん、よく食べてんの、じゃがりことか、うんうんうん、あと、あ、ママが好きそうなの、ポテト、ポテチだ。そう、ポテチ。正解です。ママとパパが出会った場所はどこでしょうか。居酒屋。あ、正解。つい最近知ったもんね、これは。うん。ママの好きな色。黒。うん、黒好き。正解。ママが子供の時にやってた習い事は何でしょうか。そろばん。あ、正解。あとは？あと、ヒント。ピアノみたいなやつ。なんだっけ、ピ
ピアノが2段になってる。あ、エレクトーン。あ、正解。ピンポンピンポン。ママが小学校の時にやっていたスポーツ、何でしょうか？ヒント。ヒントはボールを使うスポーツ。ボールを使ってバレーボール。あ、惜しい。バレーボールよりももうちょっと。あ、バスケ。バスケ。お、正解。じゃあ中学校は何でしょうか？中学校と高校。サッカー。ブブヒント。さっき言ったやつ。バスケ。さっき言ったやつ。バスケの前に言ったやつ。バレーボール。正解。なんでバレーボールやってたの？中学校の時ママはね、バレーボールかバスケか、あの楽器やる吹奏楽っていう部活3個しかなかった。その中から選んでって言われたから、じゃあバレーにしようかなっつってバレーにした。多分ねねたちはね、多分すごいいっぱいあると思うよ、なんでも。うん。ママが好きなディズニーのキャラクターは何でしょうか？カリブ。うん、カリブも好きだけど、ママが一番好きなやつ。女の人。ベル。あ、正解。バイバーイ。みんなもママクイズやってみてね。バイバーイ。ちゃちゃ。今日はさらっとしてるね。